肝臓に腫瘍ができていて治療する必要があるという病気です。彼野球をやっているんですけれども、腰が痛いっていう理由が野球から来ているものなんだと思ったので整形外科に行って腰の骨とか見てもらっていたんですけれども、異常が見つからなくて、家族も腰が痛いということがその内臓の病気にまでつながるっていうことまでちょっと考えられていなかったところはあります。最初は重く感じなかったというか、病院に行った時も早く帰れるだろうみたいな軽く思っちゃってたので、ショックというか、簡単に手術をパッとすれば終わるような病気ではないということがちょっとずつ分かってきた時に、こちらの病院に転院してくる話がちょっと進んでいたので、なんとかして毎日病院に行くことを考えた時に、ハウスのことを知ってこの子の病気を治すために滞在させてほしいっていう、そういう気持ちで電話を1本かけました。自宅からは片道2時間往復4時間のやっぱりこの面会を過ごしてみると、やっぱり歩いて10分弱で彼のところに行けるし、彼のところから帰ってこれるっていうのが、入院期間中ハウスさんがあることによって乗り越えられた部分が多々あるなとは思います。何かあった時にすぐ駆けつけれる距離に、あるということがまず非常にありがたかったと、何よりもサポートしていただいているスタッフの方々の声掛けだったりとか対応だったりとかということにすごく支えになっている。ハウスではみんなでご飯を作れて楽しかったです。ニーニとの面会はできなかったけど、外と病院で窓越しで手を振ることができたので嬉しかったです。お父さんもお母さんもそうですけど、たまに弟とかも隣につけて近くにいてくれることが心強いじゃないですけど、弟たちもお母さんと離れて頑張ってるんだなと思うと、自分も頑張ろうという気持ちになりました。辛かったのは自分だけじゃないというか、家族もみんな頑張ってくれてたので、そこは本当に感謝しています。病気の子が周りにいたら、その子 が原因で病気になったわけじゃないし、その子自身もみんなの見えないところで頑張っていると思うので、そこは理解してあげるというか、病気になった本人も楽だと思うし、いざ自分がなった時にも周りがそうしてくれると思うので、みんながそういう気にしてあげてほしいなと思います。